まず卵。醤油と塩がひとつまみ。お出汁も入れます。こちらのお出汁を使ってます。しっかりと混ぜていきます。入れたら、こしておきます。材料は椎茸を入れていきます。家庭にある材料で大丈夫ですが、今日はこのような感じで入れていきます。先ほど作った玉塩を流していきます。本来は三つ葉が、よく使われますけれども、ご家庭にあまりないので今日はネギで代用します。ラップをして、蒸していきます。15分ほど蒸して固まりましたので、柚子を混ぜて完成です。茶碗蒸しの完成です。